さて皆さんどうもこんにちは、オックスアウトでございます。今日はですね、こちらのソニーの新しい 16mm f1.8 の G レンズを紹介していきたいなというふうに思います。16mm というと、超広角に分類されるレンズで、風景を撮影される方にはね、おなじみの焦点距離かなと思うんですが、これがですね、意外と動画にも向いてるんですよ。っていうのも最近のねソニーのカメラって手ブレ補正だったり、あとはフォーカスブリージング抑制機能、他にも 60fps とか 120fps でのハイフレームレートでのね撮影だったりと、ほんとねいろんな撮影の幅が広がる機能があるんですけど、これらの機能って大体画角を犠牲にすることで成り立っているので、撮影時にあれなんか思ったより狭いなっていう風にね感じることがちょいちょいあるんですよ。なので今回はねこの新しい 16mm のスペックや描写性能をご紹介しつつ、超広角を生かした撮影方法だったり、あとはこの 16mm をいろんなねその便利機能と一緒に使った時に一体どういった見え方になるのかっていうのも合わせてね検証していきたいなというふうに思います。それではね早速やっていきましょう。では改めましてこちらがね 16mm f1.8 の G レンズとなっております。もうほんと驚くほどコンパクトになっていて、ソニーのレンズ群の中でもこいつは特に軽量かつコンパクトになってます。で僕はね広角単焦点はねこの 20mm の f1.8G レンズがすごくね小型で軽くて気に入ってたんですけど、このね 16mm はこの 20mm の 373g よりもさらに軽い 304g となってます。こうやってね持ち比べてみるともう明らかにこっちの方が圧倒的に軽いっていうのが分かります。そしてフィルター径はちゃんとね 67mm となっていて、でボディがちっちゃいながらもフォーカスリング、フォーカスホールドボタンで絞りリング、あとはアイリスロックスイッチ、絞りリングのクリック切り替えスイッチで、さらに AF/MF の切り替えスイッチと、ほんとねソニーの純正レンズらしく操作性もバッチリとなってます。また超広角レンズとはいえどもレンズのねこの前玉が出っ張っていないので、フィルターなんかもねもちろん取り付けることができます。以前ね紹介した14mm のGM レンズはね本当描写性能っていうところではもうずば抜けてたんですけれども、ただねこの前玉がやっぱり出っ張っているので円形フィルターをねこの前に取り付けることができず、そこはねちょっと動画を撮る動画勢としては、惜しいなという点だったんですけれども、この超広角単焦点レンズはそんなこともなくしっかりとねフィルターを前に取り付けることができます。であと意外とねサードパーティー製のレンズって本当に簡素なレンズになってくるとねこのフォーカスリングぐらいしかなくて、そうなると例えばねこういった α7R5 とか、あとはこっちのねFX3 みたいにボディ側にねカスタマイズ可能なボタンがいっぱいある機種だったらいいんですけど、例えばこっちのコンパクトなねその Vlog カムシリーズとかこういうのになってくると、ボディにねそのカスタマイズ可能なボタンが少なくなっているので、そうなってくるといちいち撮影中にね背面液晶を見ながらメニューを開いて、でその設定っていうのを変えなきゃいけないので、そうなってくるとやっぱりね撮影のテンポっていうのも大きく落ちてしまうので、これだけレンズ側でいろいろと切り替えられると、だいぶ変わってくるので、そこはねさすが純正レンズかなというふうに思います。そしてね最短撮影距離も AF 時では15センチ、マニュアルフォーカス時には13センチとなっていて、被写体にねかなりグッと寄ることができるので、広角レンズならではのワイドさを生かしてね非常にダイナミックな撮影をすることができます。そして解像感はどうなのかというと、こちらが左から F1.8、F4、F8 となってます。まず中央部分から見ていくと、どれもねしっかり改造しているように見えるんですが、こうやってね並べてしまうと F1.8 はさすがにちょっと甘さが出ちゃうなっていう感じなんですけど、それでも十分にねコントラストもはっきり出てて改造していると言えるんじゃないでしょうか。で少し端の方に寄ってみると、ここからやっぱりちょっと差が出てくるようになってきて、 F1.8 は少しね甘さが目立ちますね。 F4、F8 に関しては、こちらもしっかりとシャープに映ってると思います。
でさらに端の方にグッと寄ってみると、ここまで来てもね F4、F8 ぐらいだとしっかり改造しているので、風景なんかをこの超広角で撮影するときはもう端までしっかりと改造して写せるんじゃないかなというふうに思います。で超広角ともなるとやっぱり気になるのがね Y 極周差に関してなんですけれども、こちらボディ内の補正がオンの状態というか、このレンズ設定でボディ内補正をオフにすることができないみたいなんですけど、結果はねご覧の通りしっかりと歪みはね抑制されてます。で周辺原稿に関してはボディ内補正がオフの状態だとご覧の通り、結構ねやっぱりがっつり出てくるんですけれども、こちらもボディ内補正をオートにすることによってかなり改善します。でオートフォーカスの精度はこんな感じになってます。さすがね最新の G レンズということもあって AF の速度っていうのは本当申し分ないと思います。動く被写体をねトラッキングし続けても、フォーカスがね遅れるっていうこともなく、しっかりとピントをね正確に合わせ続けてくれます。でそしてねフォーカスモーターの駆動音なんですけど、こんな感じでね、もう全くと言っていいほど聞こえないので、動画撮影中にモーターのね駆動音が音声に乗っちゃうなんていうことはまずないと思います。そしてねフォーカスブリージングに関してなんですけれども、超広角レンズはですねやっぱり視野が広いので、フォーカスブリージングが発生すると、その変化っていうのが結構目立ちやすいんですけれども、このレンズはですね、やっぱりそこに気を使ってなのか、フォーカスブリージングっていうのはかなり抑制されているっていうのがね、これを見るとわかるんじゃないかなと思います。フォーカスブリージング抑制機能をオンオフにしても、このね画角の変化っていうのが少ないのが、こいつが、抑えられてるっていう何よりのね証拠かなというふうに思います。で超広角って実はね動画では広く映る背景や、最短撮影距離を生かしてね、いろんなシチュエーションで使えるんですよ。でいくつか例を挙げると、まずね単純なカメラワークで、ドリーインとかドリーアウトを体の重心移動の動かせる範囲だけでやっても、そのね背景っていうのはかなり大きく動いてくれるので、標準とか、中望遠では得られないねやっぱりダイナミックな演出に仕上げることができます。それに加えてチルト方向で下から煽るように撮ってみるとね、広角ならではのこの歪みっていうのが、さらにこのダイナミックさっていうのを強調してくれて、ヒーローショットみたいなねドーンというような感じにはねかなりねかっこよく撮れるんじゃないかなと思います。またジンバルとね組み合わせた場合、例えばローリングショットなんかをやってみると、自分が被写体の周りを回るその円の半径が短くても十分にね背景を取り込むことができて、でその背景のねやっぱり動くスピードっていうのがすごく大きくなることによって、なんて言うんだろう、被写体のね浮遊感というか、そういうのがね強調されて、すごくねこれもかっこいい映像に仕上がるんじゃないかなと思います。で他にもね単純なフォローショットでも、画角の端の風景が流れるねスピードが強調されるので、より疾走感っていうのが出ます。特にカメラをぐっと下げて地面スレスレでね足元を追いかけると、車高が高い車に乗った時と同じような感覚ですごくねスピード感が強調されるし、あと歩道橋とか、あとはトンネルとかね、視界の端を流れる何かがここにあると同じようにすごくスピード感が出るので、そういった効果を得たい時にもこのねやっぱ超広角っていうのは結構使えます。で他にもね超広角はやっぱり単純に Vlog とかをね自撮りで撮影する場合にも、腕をこんなにピーンとずっと伸ばしてなくても、このぐらいでもね十分に背景を取り込んで撮影することができるし、ぐっと伸ばせば、2人とかで撮影しててもね余裕で画角に収めることができます。またねこういった短いカメラストラップを使えば、アクションカメラっぽいね POV を高画質で簡単に撮影することもできます。本当ねこのぐらいの距離で撮影しててもすごくね POV っぽい、撮影ができるので、Vlog とかでも、こういったねアングルで撮るっていうのはちょっと演出になって、それはそれで面白いんじゃないかなと思います。トリッキーな使い方だけじゃなくて、映像となると、登場人物の置かれた環境をね、強調して、ストーリーの状況説明に生かすだったり、ドラマの展開やキャラクターの心情っていうのを視覚的にね表現するのに、本当ねこの広角レンズ超広角は欠かせないんじゃないかなというふうに思います。いやでもそれでもねさすがに16ミリは歪みが気になるし、
広角は 24mm ぐらいでいいやと、思ってる人もいると思うんですけれど、それはそれで全然構わないんですがね、ただ冒頭でお伝えした通り、手ブレ補正やブリージング補正なんかを使う人も多いと思うんですけれども、これらはね全部画角を犠牲にして成り立っているので、実際に使用する場合はね 24mm のレンズを使っていたとしても 24mm では撮れないんですよね。特にハイフレームレートでの撮影は、カメラボディごとによって大きく異なります。例えばね α7 IV を使って 4K60fps で撮影する場合、約ね 1.5 倍クロップされるので 24mm ならだいたいね 36mm ぐらいの画角になって、さらにそこにねアクティブ手ブレ補正やブリージング補正を全部オンにすると、ちょっと正確にはわからないんですけど、でも多分実質 40mm 前後ぐらいまではねクロップされてるんじゃないかなと思います。となると α7 IV で撮影する場合には 16mm を使っておいた方が実質 24mm に近い画角で撮影することができます。で FX3 とか、あとはね Vlog カムでもこの ZV-E1 だったり、ちょっとね、動画寄りのカメラに関して言うと 60fps や 120fps で撮影してもクロップされない、もしくは非常に小さく済むので 16mm は 16mm らしいワイドな画角で撮影することができます。もしちょっと広すぎるかなって感じた時には超解像ズームを使えば 16mm から 24mm ぐらいまでの範囲であれば撮影することができるので、そういう意味で言っても、超広角レンズとしてこの 16mm っていうのはすごく汎用性が高いんじゃないかなというふうに思います。また現在ねこういった ZV-E10-2 とか、あとはこのねFX30 を使ってる人には 15mmF1.4G っていう選択肢があるんですけど、いつかはねフルサイズに乗り換えたいなと思ってる場合には、例えばこの FX3 なんかは4K の撮影時にスーパー 35mm のモードが使えないっていう場合があるので、あえてねこっちのフルサイズ用の 16mm こっちを選んでおいた方がいいかもしれません。はい。というわけで最後にねまとめると、この新しい 16mm は今日お伝えした通り小型軽量でかつ描写性能もバッチリで、さらにね F1.8 っていう、非常に明るくて使いやすいレンズとなってます。超広角レンズっていうと、歪みがね結構あって人物を撮ることが多い動画にはねあまり向かないんじゃないかっていうね、先入観を持ってる人もいると思うんですけれども、もちろんね確かに16mm でめっちゃぐーっと人物によって画角いっぱいに顔を収めるようなクローズアップショットを撮影すれば、それは確かに顔がね歪んでしまうんですけれども、このくらいのね手に持ってそれこそ自撮りするぐらいの距離であれば、今日ご覧いただいた通りね、そんなに気にならないんじゃないかなというふうに思います。ちょっとねこういった感じにカメラを持っていれば異常に手が長く見えてはしまうんですけど、そこはねグリップとかを使えばそこまで気にならないのかなと思いますし、Vlog みたいなコンテンツであればそこまでシビアになることもないんじゃないかなと思います。むしろね広く映せることのメリットの方が個人的には大きいなと思いました。なので動画を撮る人で広角レンズを持っていないという方はですね、ぜひ一度店頭なりで試してみてほしいなというふうに思います。はい。というわけでね、本日の動画は以上となります。また後日 16mm を使った僕の作例動画も出る予定になっているので、そちらの方もね、ぜひチェックしてもらえれば嬉しいです。というわけで、それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。ピース。